はい、皆さんこんにちは。シェフのあつきです。今日もアシェットやつがたげ TV をご覧いただきまして本当にありがとうございます。今日はですね、はい、反省、なつき反省という、動画でございます。惜しくますね。でもね、こういうかっこ悪い動画を上げるのは僕なんでやっていきたいと思うんですけど、まあうちの奥さんは偉いよというお話でございます。本当に情けない旦那代表でございますが。うちの奥さんはですね、はい、もともと飲食人と結婚する気はなかったんです。なぜかと。まあ、これ聞いてたんですけどね。昔付き合った人が、飲食の人がですね、みんな不幸そうだったと。大変そうだったと。で、僕も大変そうだったと。というわけで、はい、彼の女の中では飲食人と結婚するとはありえないことだったんですが、まあ、ちょっと運命の出会いがありましてですね、はい。我々は、ね、結婚したわけですけど。で、最初はね、お店やるときには、僕は奥さんを手伝わせる気はなかったんですね。まあ、最初の結婚の方でですね、妻と二人でやったら本当に泣かれてしまいまして辛いと。辛いよねってわかるんですよ。だから、そりゃそうだ、こんなことやらせるわけにはいかないとは思ってたんですが、はい。独立にいたしましてですね、シェフ夏希、はい、失敗のデパートとしましたらね、案の定いっぱい失敗してですね、もうすべてを失うところがマイナスから始めるというところになりましたら、もうね、お願いする人が奥さんしかいなかったんですよ。で、一緒にやってきて、早、3年になるのかな。でございますが、まあ、僕的にはね、彼女は未経験の素人さん。まあ、アルバイトとしてですね、いろいろな、僕をお願いしたりとかですね、結婚当初はですね、あるお店を預かってたんですけど、スタッフはいないんで、全部僕の友人とか、使えるものは全部使ってしまえ。はい。立ってるものは猫でも使い状態でしたんで、はい、妊娠中の奥さんをですね、無理やり引っ張り出して、はい、怒られたりとかね、業者さんにね、シェフダメよ！妊娠してる奥さんは何使ってるの？すいませんみたいな。こういう相変わらず立場の弱い業者のおばさんに怒られたりとか、そういう日々ではあったんで、やってはいたんですけれど、やっぱりまあ僕は主、ね、当時18年、飲食業にやってて、それだけを貫いてる。夏希ですから、そういうふうに頑張ってはいたんですけれど、まあね、やむにやまれぬ事情でお願いって頼んでいって、使ってました。当時ですね。まあ、今でもそうですけど、まあ、かなり不遜な人間でございましたので、僕は分かってる。君は素人。という立場を全然崩さなくて、僕の言う通りやってればいいんだよ。みたいなとこは変わんなかったんで、そうですね。はい。僕の言う通りやるとうまくいかないんですよ、これがまた。本当に。というわけでですね、どうしたらいいのかなって、奥さん相談していくと、ああじゃない、こうじゃない。で、実はですね、うちの、これだけは僕も分かってたんですけど、彼女ね、結構ビジネスできるんですよ。というわけで、やっぱりこうかな、ああかな、飲食以外のビジネスうまくいってるよね、って。教えて、みたいなことを繰り返してって一緒にやってるとですね、どうも、僕は分かってないんじゃないか。はい、今、雷鳴ってるでしょ？ゴロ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 ってくるわけですよ。あれ？俺やばくね？みたいな。そういうことはいっぱいありまして、はい。で、とうとうですね、はい、もう完全に、万歳したのが去年ぐらいからですかね。はい、私は奥さんの言う通りやると。それでもいろいろ抵抗はしてるんですよ。僕もね、愚かですからね。夫って悲しいんですよね。やっぱりね、奥さんはこうよねって。はいっていうね、返事は二つしかない。はいかイエスだ。奥さんに言われたらはいかイエスかないんだって冗談で使っててるんですよ、正直言って。だから、はいかイエスと、ちょっと待ってくれが実はあったりするわけですよ。言えないんですけどね。ちょっと待ってくれって。二人の間でちょっと待ってくれ。でもね、やっぱそのちょっと待ってくれはね、ただの時間引き延ばしだってのはよくわかりました。特にですね、やっぱり、最近通勤に思ったのは僕はね、お客さんと勝負しに行っちゃうんですよね。チャンチャンチャン、ズバーズバーって、おー、聞かれたみたいな。美味しいって言ったら僕の勝ち。美味しいって言えなかったら僕の負け、腹切って死にますみたいなノリがすごいあると。どうしてあなたは、相手をもてなそうとしないの？喜びでいいじゃん。喜んでもらえばいいじゃん。日本語としてはわかるけど僕は納得がいかないみたいな世界をずっと繰り返してるんだなっていうのを、はい、最近もまた、やられまして、はい、思いました。どうして僕はお客さんと戦ってしまうんだろう。そりゃね、料理の世界ってね、まあ今は知りませんけど僕が修行した頃はもう戦いみたいなもんですよ。で、裁けば勝ちみたいなね。まあすごかったですからね。僕の行った店で月4000万とかね。どんなんだ、結婚式十何本だったかな。土日が8つしかないのに、11本とかやるんですよ。
全員徹夜とかね、一人スーシェフ以外全員徹夜とか、そういうのもあったんですよ。まあ、泊まり込みでね、徹夜というかね、泊まり込みみたいな、そんなのもあったぐらいで、もう、怒涛の勢いで、もさばけさばけさばけの時は、でも、そんなね、おもんばかるなんてなくて、もこなすのが精一杯。そういう世界もありました。はい、昔は。今はないのかあるのかは知りませんけどね。そういうところにやってしまうとですね、やっぱりこうこうこうだ、これで行きましょうよみたいな感じで、どんなお客さんか、何を求めてるか、どう申し、もてなしたいのか、は置いといて、とにかく出さなきゃ。っていう世界では私は育ってしまいましたので、まっぱりまだ染みついてる。ね、いろんな失敗やら何やらを得て、変わりたい。もっとストーリーを持って、もっとお客様を喜ぶものをと思いながらも、さばいてしまう。こなしてしまう。僕はやっぱり明確にいまして、はい、それをですね、カツン、カツンと、硬い殻を一個一個、ね、うちの奥さんはコツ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 割ってくれてるわけです。愛があるからこそ続きますけど、めんどくさってよく思わないよねと思うぐらい、コツコツやってもらってます。はい。で、シェフ的反省でございます。あ、まだ夏木間違えてた。もうね、動揺してるからもう間違えちゃうわけですよ。シェフ夏木反省でございます。やっぱね、奥さんの言うことは聞くもんですよ、本当に。でね、もう一つね、今週初めて分かったこと、はい、うちの奥さんは飲食人と結婚するつもりはなくて、飲食業嫌だとは思ってたんですけど、飲食業めちゃくちゃ詳しいんです。すごい。食べることもめちゃくちゃ詳しいんです。で、お店もいっぱい行ってるんです。僕ね、カミングアウトしますけど、お店行くのあんま好きじゃないんですよ。なんでかっていうと、昔はね、ちょっと好きだったんですけど、今行くとすぐね、もうね、客数何席とかね、あったのサービスがとかってやるのね、疲れちゃって、昔は行ったらね、一個一個ね、いいところ悪いところって書き出してノートにね、メニューと一緒に貼り付けたノートとか作ってたんですけど、もうそういうのに疲れてしまいましてですね、本当に。会食行って全然楽しくないんで、まあ勝負しちゃうからね。ダメだな、こりゃというわけでですね、行かなくなってましたんですが、うちの奥さん基本的に食べるの好きなんで、もう次々いろんな聞き出しがあってですね、すげえなと。うん。で、あとタイプも違うんですね。奥さんって広げていくタイプなんですよね。いろんなこうしたらいいんじゃないか。で、僕は実はですね、例えば、カメレオン食べるって言ったら、ひたすらカメレオンだけ食べ続けるんですね。で、カメレオンも何を伝えてくるのか。で、あ、光った。雷光ったよ。みたいな世界にいます。メロンならメロン20個食べるみたいなノリなんですよ。で、食べきって飽きた時に何を感じるか。これね、僕の、尊敬する日本人のシェフ。の中のトップ3の一人、コートドールのサイス・マサオシェフがね、次女の中で行ってらっしゃる。彼もメロンをいっぺんに8個食べたっすかな。食べて食べて食い飽きて、もう無理って時に何を感じるか。おお、これゴロゴロ言ってる、ゴロゴロ言ってる。うん。みたいなことがあって、でも実際僕そういうのが好きでですね、すごいシンプルなものが好きで、それだけを食べ続けるみたいなのが好きなんですよね。で、どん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 、その食材の味の中に入っていくみたいなのが得意。これも一つの才能だと思うんですけれど、でもね、やっぱ一つだけではやっぱダメで、縦と横があるから世界が広がるんですね。お店ってそんなもんですよね。だからやっぱりスーシェフであったり支配人が大事なんです。うちの場合はマダムが大事だったということをやっと今気づきましたし、全然違う方向で彼女は得意。逆に言うと、その彼女は深く中に入っていくのは全然得意じゃないですね。うん、となると僕と喧嘩してるときはもう全然ダメだけど、タッグを組んだら、我々はすごく強いんじゃないかって。すいません。結婚して5年、一緒にやって3年初めて分かりました。というわけで、でもまだね、まだね、まだね、強みとかがあるんですね。だからこの動画を撮ってカミングアウトして、はい、僕は反省してます。奥さんの言うことをもっともっとちゃんと聞きます。ということですね、世界中にインフラして、やってるって、煽ってもらおうと思いましてですね、この動画を撮ってます。はい。ね、シェフ夏木いろんな道へ行きました。野草もね、まさか、ね、そもそも山梨に来るなんて思ってなかったけど、ご縁があって山梨に来たら東京でいいじゃんって山梨のシェフになってしまいました。はい、いろんなことをやって、はい、お肉より野菜がいいと思ったら山梨の野菜すごいじゃんってことで野菜派になってしまいました。で、その独立しようと思ったら大こけした時に、なんかこせようと思った時に野草ができる奥さんがいて、野草じゃんって、野草面白いじゃんって言って3年経ちました。そうやってどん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 流されて転身してきたのが僕ですから、さらに、奥さん素敵じゃん、奥さんと一緒にやろうじゃん、もっともっと本気でってね、
どちらかというと、あなたが10よねってやってきた僕はもう本当に、全てを万歳して一緒にやろうよねって、そういう位置をね、こういう位置をこういうところに戻しますという、反省文プラス宣言文でございます。もうね、もう秀樹から夏希に変えたしそれでもいいじゃないですかということで、はい、ほらほら 神様も言ってる、いつまでやったんじゃバカモンみたいなね、怒ってますんで、はい、雷にね打たれちゃうと、おお揺れた揺れた怖え結構ね八ヶ岳ってね雷きついんですよマジで。でもね雷になると真っ先出るってんで、明日ぐらい真っ先出るかもしんない。まあ、そういううんちくもありますけれど、はい、シェフ夏希、はい、家がビリビリ揺れてるよ、怖え怖え怖え、というわけで、はい、雷に、後押しお尻を叩かれ宣言します。はい、奥さんの言うこともっともっと聞きます、ちゃんと聞きます、だからもう頑張るんで本当に雷落っこちないでみたいな、はい、そういう動画でございました。皆さんは証人としてまだ揺れてるし怖えよ、あー夕立来たし、夕立来たー、やっべー、はい、というわけでシェフ夏希、名前も変えましたし生き方も変えます、シェフの生き方も変えます、奥さんの言うことちゃんと聞くよ、はい、という動画でございました。シェフ夏希可愛いなと思ったらチャンネル登録、いいなと思ったら高評価、シェフ夏希情けねえなと思ったら低評価、お待ち申し上げております。はい、それではまた次の動画でお会いしましょう。はい、シェフ夏希新しく生まれ変わります、この宣言をボナペティ。